さ変わるが原因。飛行機事故のゾッとする話。飛行機に乗るときちょっとドキッとする人いるかな。過去には信じられないような事故もあった。でもその事故原因を徹底的に調べて対策するから空の安全は保たれてるんだ。例えば鳥との衝突とか天候だけじゃない、意外な事実を知ると見方が変わるかも。コメントで感想教えてね。チャンネル登録もよろしく。